国際交流員ワクワク動画。ワクワク動画始まりました。松江市の国際交流員アイルランドのアンシです。中国のカクです。インドのソラです。フランスのイザベルです。アメリカのリュウクです。今回の聞いてみたシリーズの中では、私たちの国のマナーや習慣を紹介します。海外にある日本と違うマナーは何でしょうか。皆さんは何を思い浮かべますか。自分が独特だと思うマナーや習慣を紹介し、日本と違うものや似ているものについて話します。海外旅行をするときに必要なマナーも紹介しますので、最後までお付き合いをよろしくお願いします。よろしくお願いします。アイルランド人はですね、パブやバーで飲むときにラウンズっていう習慣があります。アイルランドのパブで注文するときに支払いをするんですね。で、全員が1人ずつ行くのがちょっとめんどくさいから1人ずつ全員分の飲み物を買います。それをラウンドって言いますね。おごりとかじゃなくて順番が回ってきます。そこでいろんな暗黙のルールがあります。例えば順番は時計回りとかじゃなくて、年上の人とかいい仕事してる人とか前回の集まりで順番が回ってこなかった人が先に払います。料理は基本的に手で食べます。で、右手で食べます。左手は基本的に不潔だというイメージがありますので、食べるんだったら右手で食べます。で、水を取ったりとかそういうのは左手で OK なんですけれども、左利きの人でも食べる時は基本的に右手で食べることにします。お皿から自分で取らず、主催者に取ってもらう、手で食べなければならないっていうこともちょっと身につけた方がいいと思いますね。そういうのは多分皆さんの国にはないと思いますけど、どうですか？みんなないですね。そうですね。インドは基本的に手で食べるっていうイメージなんですね。ちょっとびっくりしました。手で食べるからテーブルマナーがないと正直思ってしまいました。すごく失礼なことを言いますけどすごく失礼なことですけど、手で食べないのは一番基本なヨーロッパとかで、そうですね。だからもうマナーがないと思ってしまうんですけど、細かいやつがいっぱいあったんですね。そうですね。細かい部分はいっぱいあります。アイルランドとかでハンバーグは手で食べないの？ハンバーグはハンバーグでどんな時でもパンは大体手で食べますね。ナイフとフォークで食べることはあるんですけど、それを聞いたらアメリカでどちらかっていうと手で食べないけどちょっと例外がありますか？でもインドの場合は基本的に全部手で食べるっていうのがあるから、もうどんな料理でもっていう部分があるから、おやつ系とかはもう当たり前に海外でも手で食べるとは思うけど、もう伝統的な家で食べる料理でも外で食べる料理でも全部基本的に手なので、熱々でご飯を食べることなので、そこも多分皆さんが慣れないと思いますので、そこも注意した方がいいと思います。はい、そうですね。中国で誕生日会をするときに主役がおごります。皆さんの国で誕生日の主役がおごりますか？でもし主役がおごったら丸、中国と違う場合は×で。せーの。中国では基本的におごり文化です。今はだんだん海外の影響で少しずつ割り勘とかもちょっとだけ増えてきたんですけど、やはりレストランで今日私が払います、いやみたいなよくあります。ちょっと特別なのは誕生日の時に誕生日の主役がおごります。でその理由としてみんながわざわざ祝ってくれるのし、プレゼントもしてくれるのでお礼としておごります。逆だなって感じました。私は
逆に皆さんが来てくれるんですけれどもプレゼントとしておごってくれるっていうのが一般的だと思ってたんですけど結局他の国だとそうでもない国があるんですよね。そうですね、インドも同じで基本的に例えばこう誕生日の1週間とか2週間前になってくるとあなた来週誕生日ですよね、じゃあおごってくれますよねっていうふざけですごいプレッシャーすごいプレッシャー割り勘の文化も増えてるんですけれども基本的にみんながもうパーティー終わったらあんたおごるんですよねでもこう立ち去るようにこう立つっていう感じがあります。アメリカでレストランやバーで支払うときにチップは必要です。チップって日本人として分かりにくい習慣かもしれないんですけど、アメリカのレストランでスタッフの給料の大部分は雇用者が支払うんじゃなくてチップです。なのでチップを渡さないとただ失礼じゃなくてスタッフは生活できないっていうことです。とても大事なマナーです。いくら渡せばいいかどうやって分かる？ 15% から25%が普通。皆さんの国ではチップを渡す習慣はありますか？ありません。入ってきてるんですけど必要じゃないですけどちょっとなってきてます。それ多分アメリカの影響だと思います。アイルランドと同じ感覚で絶対にしなければならないっていうのはないんですけども、インドの場合はサービス税が入ってるからそれでいいんじゃないって思う人もいるし、多分人の感覚によります。フランスはあまりチップを渡す習慣がないんだけど観光の施設に行くときにガイドさんがいるんじゃないですか。そのガイドさんは日本と違っておばあさんとおじいさんではなくて大学生がよくやっているので、給料は一応もらってるんだけど少ないってみんなが知ってるのでそれでチップを渡す。家族と一緒に行ったら親がこのチップを渡すんじゃなくて子供が渡すんですよ。その理由はただ子供の方が可愛いなってみんな思ってるから。アメリカでおもてなしについての考え方、仕方が日本と随分違って独特でもあるかもしれないと思います。例えば日本のおもてなしというと来客を丁寧に扱ったりとても大事なお客様のように感じさせたりすることがあると思いますけど、それに対してアメリカの理想的なおもてなしというと来客をまるで友達か隣人のように感じさせようとすることがあります。個人はもちろんですけどホテルなども割と一方的な対応をしていると思います。タイはよく笑顔の国と言われているんですけど私にとって日本もこの笑顔の国だなってよく思っています。初めて会う人に対しても仕事関係で話している人にも笑顔で話すのが一般的だと思うんですけどフランスにはあまりそういう習慣がないんですよね。逆によく言われてるんですけどフランス人って冷たいなってそういうんじゃなくてただ笑顔をしようとしてないってことですかね。皆さんの国では初めて会う人に例えば笑顔で話す方が一般的ですか一般的じゃないですか？作る作るってちょっとびいうかっくり。多分してると思います。アイルランド人はいつも冗談言ったりふざけたりして有名だから多分いつも笑ってると思いますね。ホテルとかレストランとかだったらもう笑顔で迎えるのが基本なんですけれどももういっぱいお店とかちっちゃいところがいっぱいあるのでしない人も多くいます。中国の場合はもし店員さんが笑顔で接してくれるとすごい特別に優しいなとは思うんですけどでもしなくても別に何も思わないですからそういう笑顔でのサービスとかも求められてないですね。
あとは面白いことがあったり楽しいと思った時はすごい大笑いするので、それもスマイルとはちょっと違う笑いですね。皆さんはコンビニみたいな小さいスーパーに入るときに店員さんに挨拶しますか？せーの。みんな挨拶するの？するの挨拶したら丸、挨拶しない場合は×。じゃあ×。フランスは絶対入ると、この小さいスーパーだとね、大きいスーパーだとやらなくてもいいんですけど、小さいスーパーの場合は店員さんの方を見ておはようございますとかこんにちはを言うべきで、出る時もさよならとかありがとうとか、フランス語だと結局ありがとうさよならとなってるんですけど、日本は多分コンビニに入ると店員さんを無視する方が一般的じゃないかなと思いました。アメリカならうなずくくらいの挨拶をすることが一般的。さよならは絶対言わないと思うんですけどおはようとかは多分言うと思いますし、ありがとうとかありがとうございます絶対言います。絶対言わないと失礼だと思います。今でも言ってます。なんか多分一人だけやってる気がしますけどコンビニで必ずありがとうございますって言って帰ります。中国の場合は特になんか入った時も出る時も特に挨拶とか求められてないですね。なんか挨拶はお互いのことなので、一人だけが言うのがちょっとみんながちょっと変だなとは思うところがあります。その代わりにレジのところで雑談交じりの感じでそういえば最近混んでますねとか、大雨で大丈夫かなとか、関係のない話が入ってしまうところがそれはそれで温かいですね。面白い。